はい、じゃあ、ぼちぼち始めたいと思います。で、まだおトイレ行ってる人いるけどね、大かもしんないし。はい、じゃあ皆さん、改めましてよろしくお願いします。ね、ありがとうございます。先ほどありがとうございました。このコーナーはですね、皆さんからの質問と感想にお答えしてですね、質問に関して私なりにお答えを出したいと思います。その答えが、ものすごいね、スカッとしたお答えが出るか、ものすごくモヤモヤしたまま終わりますかね。まあ、どちらでもそれはね、皆さんがね、どんどん質問してくれればありがたいと思いますが、皆さんの何かございますか？あったら挙手の方でお願いしたいんですけど。どうぞ。ちょっとごめんね。ちょっとこれ、YouTube の人と。はい。どうぞ。あ、ごめん。何かございますか？これマイクで言ってね、これ、質問する人は。言っときますけど、なければ即終了のコーナーなんで。大丈夫？じゃあ、はい。大丈夫です。はい。どうぞ。あ、感謝してます。感謝します。うん。立山部長大開運講演会、2月から連続でずーっと同日同1ヶ月8回ぐらいでですね、夫婦で、すごい。ザーッと期間中のように参加させてもらってて、うん。その、奇跡をですね、場数展開で、うん、どうしたらこの様子を伝わるだろうということで、ちょっとお知らせ、説明頑張ります。まあでもいいことがいっぱいあったんです。本当、うん、不思議なんですけど、うん、参加して2回目、2回連続、3回連続、4回連続目ぐらいでは起きなくて、うん、1ヶ月連続参加したらドーンとお仕事のご依頼がドーンと来て、うん、今度は2ヶ月目で今度臨時収入が全て神的な豊かさがドーンと来て、うん、今度また3ヶ月目にですね、うん、今度は YouTube の再生数がドーンと増えてきてっていう、うん、からいや面白いなあとで、今度は5ヶ月目ぐらいに今入ってますけど、うん、魂の成長が、うん、例えばですね、はい、夫婦でマルカンのお店やってる、私たちやってるんですけど、はい、今までは同じお店だったんですね、うん、ところが、うん、お互いに箱の関するメッセージでも2本の柱と、うん、別々で行きなさいっていうメッセージが出てたんですけど、何回も前出てたんですけど、翔吾先生が、私は独立すると、うん、そういう風なですね、どっか、うん、これがものすごい魂の成長だと思うんです。これはなんていうか、もう私たちにしかわからない部分ですね、うん、だから本当 それだけではないんですけど、うん、成長本当早いなっていうのがですね、もうあとただからもう、なんて言うんですかね、その。あ、まあ、すごいのは分かったよ。すごいんです。すごいな、通じるよ。ありがとう。で、最後に、だから、立山部長につい、あ、発行のカウンセリングの神様のメッセージでですね、はい、ひとりさん、神様がもう、この人、立山部長に託したと。あとは託したって。だから、本当、ひとりさんイコールだと僕は思ってるんです。ありがとうございます。嬉しい。これが分かってる私たち夫婦は、すごいと。うん。ありがとう。嬉しい。本当ありがたい奇跡が、もう。褒めてくれて嬉しいよ。ありがとうね。嬉しい。ありがたいことです。でもありがとうね。じゃあ今日は以上です。ね。毎週ね、連日土日入ってくれて嬉しいよ。うん。うん、もう8月いっぱいまでもう、前金で全部お金払って。前金で払ってる。すごいです。もう、丸々3ヶ月参加して、もう、この良さが、確信に変わったんです。確信に変わりましたんで。そっか、分かった。そう、でも嬉しい、いい体験なんだね。ありがとうね。いつも毎週ありがとうね。嬉しいよ。ありがとう。以上です。はい、感謝します。ありがとうございます。嬉しい、いつもありがとうね。はい、ありがとうございました。素晴らしい、感謝します。はい、ありがとうね、じゅんちゃんもしょうこちゃんも、本当嬉しいよ。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ皆さんの何かございますか？いいよ、の言って、マイクでだある。あ、どうぞ。じゃあこれマイク持って。
はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。うん、こうして講演会参加させていただいてます。うん、ね、いつも東京とね、なんかありがとうね、遠く来てくれてありがとうございます。まあ、質問をすると、質問ですけども、まあ、身内のことであるんですけども、まあ、ちょっと年配の母親がいますので、はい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 、なかなか結構大変なんです。まあまあそうだろうね。うん、それで、その、まあ、先ほど寿命の話をされていらっしゃるんですけど、はいはいはい、何度もこう、生き返り死にを繰り返すとしますと、いくら年配でやっても、まあ、じゃあしっかりとして、うん、学んだ方がいいのかなと思いつつ、うん、私からは納得できないなと思いつつ、うん、過ごしてますけれども、うん、どのようにすればいいかなとちょっとちらっと思っておりまして、どのようにするっていうことは、うん、私の立場から、うん、あ、私の立場からね、うん、それはご自分が楽しくいてくれることが多分一番の親孝行だと思ってください、はい、そう。だから自分のしたいことして、やっぱり、なんつ、一番楽しく、まあ親からしてもさ、やっぱりなんか息子ちゃんがね、まあね、お母さんだからね、息子ちゃんが楽しく生きてきてくれるのが一番やっぱ嬉しいんじゃないかな。そう。うん。どうもありがとうございます。うん、だいぶよかった。ありがとう。その、人生楽しい、どう生きたら楽しいかというのが、ちょっとよく。ああ、要はそっか、そっか、ね、楽しむっていうことがどういうことなんかなと思う。まあでもほら、こういう、まあ俺がこんなこと言うのもおかしいけど、こういう講演会にね、来て、やっぱ自分が楽しいって感じるから、やっぱこういうところにも来るんだろうしさ。ね、だからやっぱそういうことで少しずつが楽しそうだなっていうところを行ってみて、楽しいなって感じたところを、こう、どんどん行動してみればいいんじゃない？うん。ありがとうございます。素晴らしいですね。ありがとうございます。ね、素晴らしいです。ありがとうございます。うん。はい、どうぞ。はい、うん、質問です。はい、質問です。はい、ね、うん、ひとりさんのお話が聞けたので、うん、本当はありがたい。いやいや、嬉しいです。ありがとうございます。最近、直近、昨日とか、うん、なんかひとりさんとお笑いしちゃったこととか、うん、なんか、うん、ちょっとしたことを教えていただけたらありがたいと思います。そうか、大笑いというかですね、結構ひとりさんたちといつも一緒にいるときはね、もう大体そもそもなんかひとりさんがすごいいつも笑ってるから、我々なんか本当に楽しく、過ごしてます。で、まあ最近、笑った。まあでもいつも笑い話しかないからね、普段の話なんだけど、まあこれはちょっと手前味噌ですごく申し訳ないんだけど、最近ひとりさんね、ちょっとお気に入りのことがあってですね、それは、俺がちょっと夕方6時からやってる、ひとりさんクイズってやつがあるの。そう。で、それは、結構ひとりさんも楽しいらしくて一緒にクイズとかも考えてくれたりするんだよ。そうだから結構ねひとりさん的にはねなんか楽しいというか、最近の楽しみはなんかそれというか、すごく手前味噌で申し訳ないんですけどね、そう、毎週水曜日から金曜日、夕方6時からひとりさんクイズやってますので、もし皆さんも入れたら一緒に入ってみてください。本当に、なんつ、これひとりさんが、でもひとりさんクイズってひとりさんが、考案してくれた。で、なんでもそうなんだけど、クイズにして出すといいんだよっていう話があってですね。はい。ただ話すだけってのは、なんとなく聞いてても、その時に楽しいかもしれないけど、なんかクイズにして出すと、すごくいいよっていう話があってですね。じゃあ、せっかくだから、今日このひとりさんクイズやりましょう。イェイ！わーい。このね、ズームの前のみんなと、YouTube の皆さんも参加してね、インスタの皆さんもね。そうだな。もう昨日出した問題じゃもう見てる人いるからな。じゃあね。じゃあ、うん、そうだな。これちょっと前にもう出したかもしれないな。最近、ひとりさんが気に入ってる食べ物があります。食べ物。で、その食べ物は、何でしょうかという、ものすごくアバウトだ。最近よく食べる食べ物があります。はい、じゃあ皆さんね、なんとなくひとりさんだったらこれ食べそうだみたいなことを言ってください、どんどん。その皆さんが言っていった中で正解に近づけていきたいと思いますよね。どうですか？なんかひとりさんがこれ食べてそうだな、みたいの、うん。食べてそうだな、みたいの、うん。はい、どうぞ。仙台なので、はい。
冷やし中華惜しい、すごく惜しい、はい、そうめんじゃなかった、うーん、これはね、惜しいです、いや無理だこれは正解あー、ちょっと待って、あ、正解が出ちゃった、あ、でもしょうこちゃん、どうぞ、うん、やむぎ、やむぎ、そう、正解でーすだね、昨日の YouTube は見た、もう見てない、じゃあ見てないんじゃ出すよ、あ、じゃあちょっとその前に、あ、それの何日か前だよ、一昨日かな、一昨日出した問題が結構良かったんだけど、ひとりさんがね、恐山って皆さん知ってますか、恐山、恐山行った時に必ず食べるものがあります、必ず必ず食べるもので、これは何でしょうかっていうのが問題です、必ず食べるもの、じゃあ皆さんどんどんこれは言ってって、まあズームの前のみんなも言ってって、あの何か食べるものがあるのよ、何か何かを恐山に行ったら必ず食べます、何でしょうか、はい、ズームの前の皆さんもどうですか、はい、インスタの皆さんもどんどん言ってください、どうぞ、何でもいいよ、だからみんなが、例えばね、仙台に来たら俺だったら笹釜食いますよとか、何でもいいから、とにかくそういうのを思い浮かんだものをどんどん言ってってください、うん、はい、どうぞ、はい、うん、あ、ちょっと待って、うん、うん、おまんじゅう、いい線いってます、いい線いってます、じゃあじゅんちゃん、どうぞ、うん、はい、はい、あの、冷蔵アイス、おい、言っちゃったな、もう見てんじゃんのアイス、あのこのアイスは冷蔵アイスって言って、あのそう、あの恐山の入り口で売ってるんだって、でそれをひとりさんは必ず食べます、そうで、じゃあですね、うん、そうだな、うん、最近出ちゃった問題ばっかりだからな、どうしようかな、なんかね、うんと、まあひとりさんがね普段、あ、じゃあこれは誰も出してないから、多分あのまだ YouTube でも言ったことないし、多分みんなもわからない、あのね、ひとりさんがよく、そうだな、これは青森です、青森限定で考えてください、青森に行くとやっぱりその冷蔵アイスは恐山に行ったら必ず食べる、ただやっぱり青森に行ったら必ず食べるものがあります、それは何でしょうかというのが今日の問題では、今日の問題が今の問題はい、青森に行ったら何か食べる、まあただまあじゃあ青森県の名産とかそういう難しいこと考えないで、別に普段みんなが食べてるものでも何でもいいです、何か思いつくものをどんどん言ってってください、うん、どうぞ、うん、いいよ、うん、何いいよ、何でもいいよ、とにかくみんながもうなんていうか、旅行に行ったら私はこれ食いますみたいな感じでもいいし、マグロ、マグロ、うん、これはね、いいね、でも違います、これは違いますね、マグロ、はい、どうぞ、マグロはいい線いってるよ、カツオ、これは違いますけど、いい線いってます、いい線いってます、うん、どうでしょうね、いい線はいってる、うん、はい、どうぞ、お寿司、これは、うん、違うけど、まあお寿司もいい線だね、うん、イカ刺し、イカ刺し、これは惜しい、めちゃくちゃ惜しいです、うん、めちゃくちゃ惜しい、ホタテ、これは違います、まあ遠くはないけどね、イカ刺しはめちゃくちゃ惜しいです、塩辛、塩辛、これは惜しい、いやでもね、いい線いってます、いい線いってます、すごくいい線いってます、ん、うーん、それは言えませんハタハタ、これは違いますね、遠くはないけど、まあうん、そう、その線言ってます、その線、その難しく考えないで別にそんな思い悩む話じゃない、どんどん言ってればいいんだからさどうぞ、は
はい、どうぞ。皆さん、どんどん言ってください。なんかね、やちさん、やちさん、いや、盛り上がってますよね。ありがとうね。もうなんか、今、ひとりさんクイズコーナーになっちゃった。みんなからの質問とか感想に答えるって、ひとりさんクイズのコーナーになっておりますが。はい。個人的に私がはい。青森、うん。仲良し？イカの燻製。これは、惜しい。すごく惜しいです。すごく惜しい。イカの燻製チーズで挟んで、うまそう。食いたくなりました。俺、明日青森行くから食べよう。 はい、じゃあ皆さんどうぞ言ってください。まあ、イカ刺し、イカの燻製、まあ、皆さんが言った回答、イカそうめん、これは惜しい。惜しいです。惜しいんだよ。すごい、みんないいとこ行ってんだよ。もうあと一歩なんだよ。イカの焼いたの。これは正解。だから惜しいでしょ。後から聞くとすごいかすってんだよ、みんな。 そう、という感じでクイズ出してます。 いや、だから夕方ね、水曜日から金曜日まで俺がこう出て、ひとりさんクイズ出してますから。そう、だから、それがね、すごく、楽しいというか。でも、こういう風にしてクイズにして出すとさ、みんなも普通に話聞くより、多分頭にも入るし、で、今言った青森に行ったら、令状アイスでしょ？令状アイスを食って、それでね、じゃあ、これ昨日の見てる人いると思うんだよな。まあ、ちょっと過去問で出しちゃうけど、過去問で。ひとりさんが必ず行く温泉宿の名前がある。温泉宿で、それが何々温泉ってつくのよ。まあ、昨日ちょっと見ちゃった人はね、昨日見た人はね、答えを控えてください。昨日見た人は言わないでね。昨日見た人は言わないで。ここにいる人たちはもしかすると昨日の YouTube を見てないと思うから。ひとりさんがよくね、そうだな、恐山の近くに行ったらよく泊まりに行く温泉宿がある。そこが何々温泉っていうの。その何々の、その温泉の前につく何々を当ててもらうのがクイズです。はい、じゃあ皆さん、どんでもいいから言ってって、これは。そう、どうぞ。はい、見てない、やつは見てないね。 見てないから答え言ってよ。イカそうめんとかね、そう、みんなね、言ってるけど、イカ焼きだったんだけど。はい、何温泉でしょうか。その何々温泉ってつく、その何々を当ててください。どうぞ。何でもいいよ。思いついたことどんどん言ってって。で、これは、じゃヒント出すよ、ヒント。地名ではありません。よく八甲田温泉とか、秋保温泉とか、作並温泉とか、そういう地名ではありません。地名ではない。地名じゃない何かで言ってって。何でもいいよ。なんとなく、こう、なんつう、こんな名前の温泉があったらいいな、でもいいし、どうぞ。これは、惜しいっていうか、それ俺で、混浴は入りたいです。混浴ではないですね。はい、どうぞ。皆さんね、昨日見たかな？昨日見たね。はい。忘れたとか言って。エロ温泉？エロ温泉、これは違います。違います。 はい、どうぞ。会場の皆さんね、どんどん言ってください。何でもいいよ。なんか適当にどんどん言ってっちゃっていいよ。適当に。なんか言って、なんか。やげん温泉。やげん、これは違います。野源ではないです。どうぞ。別にその地名とかね、なんとか温泉とか知らなくていいよ。とにかく、〇〇って言っていって、その中で当たりに近づけていくクイズだから。だからみんなが適当に今頭に思い浮かんだことを何でも言ってください。はい、どうぞ。斎藤温泉、これは違います。違いますね。どうぞ。
なんかなんとなく今俺の頭にこう浮かんだとか、私の頭にこういう言葉が浮かんだでもいいよ。露天風呂。これは違います。じゃあね、そうだな、これは言っちゃうとでもね、すごい当たりに近づいちゃうと思うんだよな。まるまるは、動物っぽい、名前です。けど動物じゃないかも。動物っぽい名前。何でもいいよ。言って。なんかなんとなくみんなが好きな動物の名前でもいいし。どうぞ。パンパースの湯とか言ってけど、いや、したら。なんだ、違う。何の温泉だよ。座敷わらしの湯。これは違う。けどね、方向性はすごいいいです。そう、座敷わらしとかっていう方向性はいいです。すごくいい。これは、これもね、いいとこついてます。いいとこついてます。座敷わらしとかお化けとかそういうのはすごくいい線いってます。鬼。これは、惜しい、これはね、惜しいです。惜しい。惜しいです。これは惜しいです。ちー姉さんとかね、みんなのぎょうちゃんとかね、みんなの雪女とかそういうのはね、すごくいい線いってます。惜しいです。雪男？雪男。これは惜しい。 惜しいです。でもいいです。いい線いってます。幽霊温泉。これは違います。あ、違うけど惜しいです。惜しいです。だから、ジャンル的にはすごく惜しいとこ行ってます。惜しい、いい線行ってる。何温泉？暗闇温泉。これは違いますね。これは違う。どうぞ。いいよ。なんか言って。なんとなく。七夕温泉。これは違いますね。これは違います。あ、どうぞ。はい。妖怪温泉。これは、惜しい。めちゃくちゃ惜しいです。鬼太郎温泉。これは、まあ惜しい。惜しいというか、いい線は言ってます。皆さんがすごくいいところにも近づいていってます。すごいいい感じで近づいていってます。じゃあ、もうちょっとここまで来たんだから、みんながなんとなく妖怪とかで思い浮かべるものは何かなっていうのをちょっと思い浮かべてみて。何でもいいよ。自分が知ってる妖怪というか、まあそういうっぽい類。今言った座敷わらしとか。ゲゲゲの鬼太郎。これは、鬼太郎温泉。まあ、惜しいっちゃ惜しいな。惜しいです。いい線は言ってます。どうぞ。塗り壁温泉。これは、まあ、いいんだけど、惜しいね、惜しいわ。こう塗り壁とかも惜しい。猫娘。これは、惜しいな。でも、なんかすごくいい、近づいては来てる。近づいてきてます。はい。ムカデ、これは、まあ違いますね。これは違います。目玉の親父温泉。これは違います。あ、違うとか惜しいとか、みんな鬼太郎から頭が離れなくなっちゃった。 じゃあここでもう一回ちょっとね、少しだけリセットしよう。みんなちょっとゲゲゲの鬼太郎とかっていうのは、まあジャンルは俺合ってるってずっと言ってんじゃん。だからゲゲゲの鬼太郎なん、まああんまりそのことにこだわんないで、もっと一般的な、そういうちょっと、なんつんかな、空想の生き物みたいな、日本に昔からいる空想上の、生きてかどうか知んないけど、みんな東北では結構馴染みがあると思うよ。東北の人は馴染みがあります。はい。これは正解でーす。 これはカッパ温泉です。カッパです。だからみんなね、後から聞くと、なんかすごいいいとこまで行ってんのよ。いいとこまで行ってるんだけど、やっぱなかなか正解がね、出ない場合もあるというね。
昨日性格が出たのね、本当に偶然出て、みんなどんどん言ってってって言ったらね、熊本のね、舞ちゃんがさ、いきなりカッパっていうか、なんで知ってんのって言ったら、なんとなくね、カッパが思い浮かんだんだって。で、なんかみんなワンカップ大関って知ってます？あれの裏に、こう、カッパの絵が描いてあるのよ。そう、それでなんか急にそれで思い出して、言ってみたら当たりだったっていうね。そう、だからひとりさんが好きなのは、その十和田湖じゃねえや。恐山のちょっと近くではないんだけど、そのさっき薬研温泉って誰か言ったよね。薬研の、多分薬研温泉の中にあるカッパ温泉っていうところに、よく気に入って泊まってたんで、皆さんも、もし青森の方に泊まることがあったら、そのカッパ温泉にぜひ泊まってみてね。だから今言ったように、恐山の、その、霊場アイスを食べてですね、それで、野源の、その、カッパ温泉に泊まるっていうのが、ひとりさんのコースだって思って泊まれば楽しいんじゃないって話かな。ね、そんな感じで、ありがとうございます。はい。これで時間を潰して。いや、こんな感じで。だひとりさんクイズも楽しいでしょ、結構。そう、だからね、結構、夕方6時から、毎週水曜日から金曜日、夕方6時から。で、これは、6時に、そう、6時にね、もう始まったらすぐぐらいにやっちゃうから、なんと6時10分ぐらいに入ってもう終わってます。そう、そうなのよ。最近始めたっていうか。で、こんな感じで楽しくやってるんで、みんなもだから参加して、ああだこうだ、答えを言ってもらって、こうそれにやってるっていう感じでやってますよ。うん、そう。まあ、嬉しいね。ありがとうございます。だから、そんな感じで、ありがとうね。そう。ありがとう。みんな、インスタのみんなも参加してくれて、ありがとうね。YouTube の皆さんもありがとうございます。っていう感じでね。だから、皆さん、もしね、よかったら、また、水曜日の夕方6時からね、見てもらえれば、ありがたいです。まあ、なんならね、1時間ぐらいやってるんだけど、この1時間をね、なんか全部クイズの時間で終わる。いや、楽しいよ。っていう感じかな。だからもうお気に入りっていうか、ひとりさんも最近はね、ちょっと気に入ってるみたいよって話かな。まあそんな感じ。ありがとうね。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。はい。じゃあ、ね、ひとりさんクイズをやった後なんですけど、皆さん何かありますか？でも なんかせっかくだから 何かありますか？うん。あ、カンさん、ありがとうね。自分を中心に考えると自己中の何が違うのという質問が、あ、ちょっと待って。ちょっと待ってね。なんか質問が来たね。はい、自分を中心に考えると自己中の何が違うのという質問が、知人からありまして、うまく説明できませんでした。達也部長だったらどのように、お答えしますか？要は、自分を中心に考えると自己中の何が違うのって、別に何も違わないと思うんだけど。何も違わないって俺の答えなんだけど、まあ、ただ、なんつう、多分自己中の言葉って自分のことだけ考えてるってことなんじゃないかな。でも、自分を中心に考えるっていうのは、自分がしてもらったら嬉しいように人にもしてあげられるっていうことが、自分を中心に考えるってことと多分一番違う説明なんじゃないかなと思うんで、一応そんな感じで言ってあげるといいんじゃないかな。はい。まあね、一応参考になったら嬉しいです。ありがとうございます。はい。じゃあ皆さん何かございますか？せっかくなんで。うん。ない？うん。じゃあ、ひとりさんクイズで終わりだね。大丈夫？ カンさんとかもこう言ってくれてたのね。ありがとうね。メッセージ気づかなかった。ありがとうございます。こうね、YouTube のみんなもありがとうね。なんかね、いや、こう、なんつう、最近スマホにしてるからさ、メッセージがどんどん上に行っちゃうんでね。ありがとうね。部長、ありがとうございます。まあ、はいよ。うん。どこです。ああ、しょこちゃん、はい。うん。スイスの体験談をああ、ぜちょっひ言っとおてくだ話さい。しはしたい、いぜひと思ぜいひ。ます。はい、けど、いいです。いつも楽しく 感謝してます、参加。ありがとう。先日、水素、ちょっと私、アレルギーがありまして、多分動物アレルギーだと思うんですけど、猫ちゃんが近づいてくると、いきなりくしゃみ、鼻水、咳がひどいっていう。それであんまりもう咳込みがひどかったので、水素、ちょっと1日かけて1本飲みスイッしたんですチね。で1本。おお。はい。1日かけて1本飲みしました。そしたら、もう咳、すっごい咳が出たんですよ、最初。最初もうね。喘息かなっていうぐらいの。
多分デトックスかなと思うんですけど、それでももうひどくなっちゃったんですけど、飲み続けて、飲んだら、次の日かな、っていうことで、今朝起きた時に、もうすごいね、すごい深い眠りに入って、よく寝れたんですけど、だから起きた時に、体が真っ白になってて、あ、私色白になったと思った。どうなったんだ、すごい、そしてですね、私ここに注射のケロイドの跡があったんですけど、これがほぼわからないぐらい、ケロイドの跡がなんか気にならないぐらい消えました。すごいね。ピリピリとかも全然ピリピリしなくて、で手もすごい朝綺麗だったんですよ。なんかすごい皮膚が若返ったっていうか、若返った感じがする。おお、すごい綺麗になりました。おい、イエーイ、バザーイ、ありがとう、バザーイ、バザーイ、バザーイ、もう完全に6時だよなって。喜んでます。いや嬉しい、ありがとうね。もしよかったら夕方も入りなんで、ありがとう、ね、ありがとう、ありがとうございます。ありがとうございました。でよかったね、おめでとうございますね。やっぱ嬉しいよな。あ、ぜひね、皆さんも水素素晴らしいから飲んでみてください。ありがとう、はい、ありがとうございます。はい、皆さんの、ね、じゃあ何かあります、どうぞ、はい、うん、あ、感謝します。感謝します。感謝します。素晴らしい。はい。だんだん良くなる未来は明るいゲームの新しい様子をいただけて、はい、嬉しいです。嬉しい。感謝してますっていう言葉が、人を笑顔にしちゃうっていうことが分かったし、あと、我が愛をね、はい、そういう新しいお話も、お聞きしまして、最近のだんだん良くなる未来は明るいゲームは、自分なりに笑顔でつぶやくようにしてみました。すごい、続けてます。すごいね。で、私達也さんを見てて、自分にはいろんな言霊のお話あったじゃないですか。はいはいはい、それで私は強気っていうのが必要だなって、こう、そういう風に迫ってくる感じがしたので、それもやったんです。おお、素晴らしい、ちょうど1ヶ月後ぐらいにイベントがあったから、そしたら効果は絶大だった。効果は絶大だった、絶大だったんです。そして、毎回筋トレみたいに20日終わっても、時々やった方がいいよっていうお話もお聞きしたから、そうしてたの。そうすると再現性が 100% ですね。本当にこのことに助けられています。いいかな、私なんだかなって思うようなグダグダの会議に出なくちゃいけないです。自分もメンバーだから。メンバーだからな、なんだかなみたいな。それで強気を持っていきますとね、自分でもびっくりするほどはっきりした物言いができるんです。そうか。そして、終わってから周りの方からいい意見、助かったとか、あんたの言う通りだとか言われるし、あと主催者側の人からも感謝されたりして。ああ、そうなんだ。そして、いやー、ありがたかったなって、本当に毎回、それは毎回そういうことが起こってるんです。もう良かったね。すごいなって思います。ありがとうございます。いや、ありがとうございます。こちらこそ。でもね、だんだん良くなる未来は明るいが最強だなって思います。そうだよね。車の運転をしながらとか、強気強気強気って言ってるのに、いつの間にかだんだん良くなる未来は明るいに変わってちゃう。変わってるんです。なんかもういつもささやき声で言ってて、もう完全に癖になってるんだと思うんですけど、そうなっちゃってて、このだんだん良くなる未来は明るいのこのゲームのこの言葉が、ひとりさんからいただいた本当に一番言いやすい言葉だなって思ってます。素晴らしい。本当に感謝してます。素晴らしいです。いや、いい報告ありがとうね。そっか、グダグダの会議もな。よかったね。ありがとうございます。素晴らしい。私もですけど、はい、
うん、いや入ってる、うん、あ、感謝します、うん、ありがとうございます。感謝してますっていうことは、うん、私もこの 2,3 日前に YouTube とかいろんな感じで前では感謝してます感謝しますっていうのは前から知ってたんですけど、自分のこと自分からはありがとうございますっていう言葉とかは言いますけど、うんうん、感謝してますっていう言葉を言ってからとちょっと後ずさりするっていうね、ありがとうございますとかいろんなこと言えるんですけど、感謝してます、ありがとうございますっていうのはなかなか出ない、うん、でちょっとこれは若狭生活さんの、うん、私ちょっとそれ関係の、ちょっとさっきの出ないちょっとあれなんですけど、ああ、うん、目 ね、うんうん、電話をお伝えする方は必ず感謝してます、ありがとうございます、うん、若狭生活ですっていう言葉がもう何十年も身についてるんですけど、自分から感謝してますっていうのはなかなか言えない、うん、気持ちには分かるんだけど言えない。でもなんか YouTube で感謝してますっていうのはすごいいい言葉なんだよ、うん、っていうことを聞いたので、はいはいはい、でちょっとあるところに薬王さんのところで、ちょっと店員さんがちょっと知ってる人だったので、うんうん、でって私感謝してますってこそって言ったので、おー素晴らしい、うん、それでこれね、ひとりさんっていう方ね、悪関係ね、知ってる人はちょっと分かんないってたんだけど、でもこういう言葉ね、言葉を使ってるとすごくいいらしいよって、じゃあ私も言ってみるわって、まずは家族から言ってみる。ああ、よかった、うん、で、まあ、店員さんの中ではすごくみんないい人たちなので、うんうんうん、相対してやってる店員さんたちもね、うん、でもやっぱり自分は家族からやってみるって。そうだね、近いところから、家族の中でやってってだんだんだんこうお客様に、あ、感謝してますって言えるような状態を作れたらいいなって、私はその話を聞いた時に、あ、この人に言ってよかったなよかったよな、うん、言って、でみんなそこの薬王大師さんの店員さんはみんないい人なの、うんね、うん、だからその中で広まってくれたらいいなと思って、だからあとはこう私の知り合いの人が感謝してますってこそっと言いながら、恥ずかしく言いながらも、あ、少し言えた、うん、自分に言って、それを励みに今それでだんだん良くなるみたいばかりを続けてるっていう状態で、これは丸川さんに出会えて、で三戸さんに出会えて、出てきちゃうんだけど、三戸さんがいろんなことを、ね、教えてくれる、うん、それがあったからこそ自分たちのうちのあれと少しずつでもね、自分も人生を、また私は悪口まで入ってきた中だから、ごめん、うん、大丈夫、うん、大丈夫、恥ずかしいんですけど、うん、でもそれを少しでも転換する意味に、うん、転換する方向に、うん、導いてくれたのも、うん、マルカムさんのおかげだし、うん、ほんで三戸さんのクイクイ、なんか引っ張ってくれてる、うん、うん、そうか、うん、それで、この講演会の立ち上げ長さんのうん、うん、あ、嬉しいね、ありがとうございます、うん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 、ありがたいな、うん、それをおかげがあって、それで皆さんが出会う方たちがみんないい方だし、うん、やっぱり丸川さんでおすなんつだろうな、ひとりさんをお受け入れ社長さんとかいろんな社長さんたちの YouTube とか見てますけども、やっぱりそのことだも少しでもね、自分に取り入れていいところを取り入れるってこと、やっぱりそういうのが認可ボードだったりするんですけども、でもやっぱり自分のためがために何か必要なことだもが次々入ってくる、それを私なりにとかうちの姉とかにこう、あと別の方にシェアしてやったりするんですよ、うん、そしてやってみる、うん、嬉しいね、参考にしてやってみるって言ってくれてるし、うん、あ、自分がシェアしてる本人がやってないんだからね、そっか、わかるよ、だから、うん、あ、でもやっぱりここに来れたのも、ね、うん、みんな幸せだし、あ、そうだよ、うん、ね、うん、うん、今日は本当に、うん、うん、で滝沢神社様にお参りでき
ああ、そっか。だから、よかったねっていう話でした。はい、素晴らしい。よかったよ。いや、よかったよ。わかるよ。いや、そっか。うん。いや、全然謝ることないよ。そっか。嬉しいよね。そっか、よかった、よかった。大丈夫よ。いや、でさ、ほら、俺もそうだし、みんなもそうだけどさ、やっぱりこの天国言葉、地獄言葉のことを知らない前ってさ、やっぱり愚痴、泣き言、悪口っていうのは、それは誰でも言ってるよ。だってその生まれた時からね、私はなんか、ブッダですみたいな人いない。いないんだから、やっぱ知らないっていうのはそういうことなのよ。でも、やっぱり知ったらさ、まあ少しずつだけど、まあ完璧にはできないよ。完璧にはできないけど、少しずつさ、あの天国言葉を多くしていくとか、今の感謝しますっていうのも最初は多分勇気がいると思うんだよ。多分本当に、だって感謝しますって挨拶言葉で聞くことないもんね。そうだから、でもこれが変な話が習慣になっちゃうと、今度は言わないのが気持ち悪くなっちゃうのよ。だから、本当はね、感謝してますとかっていう言葉も、言霊もね、なんか思うのとその言葉と本当は同時にやれた方が本当は理想だってひとりさんも昔言ってた話があるんだけど、ただなかなか思いって難しいんで、だっていきなり感謝の思いがあって言葉に出すっていうのは、同時ってやっぱ人間ってなかなかできない人の方が多いんだって。だからどっちか簡単な方からやるのがいいよってひとりさんの話があるのね。でじゃあ心では全然感謝してませんとか、いやもう感謝思えません、全然構いません、言えばとりあえず言っていけばいいの。要はやりやすい方からやっていけばいいのね。で感謝してますって言ってると人間って不思議で、の最初は疑問に思うの、感謝できることが一個もないけど最初はそうなんだ絶対に。だけど感謝できることは最初ないって思ってても、感謝しますって何回も何回もこれが挨拶になって習慣になっちゃうと、不思議と人間ってすごい能力があって自分で感謝できることをデータとして見つけてくるんだよ。だから俺よく例え話で言うんだけど、例えばじゃあ街中、こう仙台ね、広いけど仙台でね、この街中歩ってる人の中で赤い服を着てる人を見つけてくださいって言うと人間すぐ見つけるじゃん。それと同じで感謝してますって自分で音で言ってると、なんか何に感謝できるんだろうって今度考えるようになって、そうすると普通にね、こうやって今も言ったように神社に行けたのも感謝だし、こうやってねなんかつつがなく暮らせてるのも感謝だよねって、いろんなことに感謝を自分で見つけることができるのよ。そうだから感謝します先に言うことが大切っていうか、本当はね思った方が、本当は同時にやった方がいいよって話もあるんだけど、ただ人間なかなかそうなの、両方できないんだよ。思いって言ったって思えないからさ。そうだからもう感謝してますって言えば言うほど自分の中にその感謝の心が、まあ要はデータとしてまず自分で見つけてきて、それから感謝できるようになるから、まずは言ってみることが一番大切かなって思うから、まだ皆さんもね、だからこれひとりさんがすごいのはこの感謝してますを挨拶にしちゃったことなのよ。そうだから普通ね、例えばみんなだって挨拶で感謝しますって聞いたことないじゃん。そうで多分みんなは、まあなんつう、まあ言われてね、まあ言われ慣れてるっていうのはあるんかもしれないけど、自分で言うと相手は多分、えってなる、なるよね。えって今なんて言ったのとか、あとあんまり感謝しますって相手も聞き慣れないから、はいみたいな感じになると思う。でも実はこれがものすごくいいのよ。何がいいかっていうと、ひとりさんが感謝してますって言葉を、相手にね、要は自分以外の人に一回でも言うと天国に行けるよって話がある。一回でも。でただじゃあ一回言ったからもう言いませんじゃなくて、一回でもね、そう言うと天国に行けるっていうのと、自分一人でもいいから感謝してますを広めようって心を持ってる人が天国に行けるんだよって話があるの。そうだからで今じゃあね、でもそうは言っても今言ったように相手がえとかね、ちょっと一瞬戸惑いの表情になるっていう時は、実はこれがすごくよくて、実は感謝してますっていうのは自分の心の、要は心ね、心の畑を耕して、いい種、要はいい種って感謝してますの種を植えることができる言霊なのよ。だから心の畑を耕して穏やかにして、いい種を植えるっていうのは感謝してますって言葉。で、言霊ね。で、今さ、じゃあ相手がえって一瞬なるっていう間があるじゃん。実はこれが相手の心も耕していい種を植えちゃう瞬間なのよ。だから相手は一瞬空白になっちゃうのよ。そうすると、えって、感謝しますって言った瞬間に、実は相手の心を耕して一瞬で、そんなんつう、相手にもいい種が植わっちゃう言霊なんだよって覚えておいてほしいのね。だから、実はその一瞬間が空く絵の時間は、ね、すごくいい時間なのよ。
そう、だから実は相手が「え？」って一瞬空白があった時間っていうのは、これも相手にいい種植えられたんだって思ってほしいのね。で、俺なんかも本当に、ひとりさんに改めて感謝しますのね、言霊を広めようって話聞いた時に、もうね、やりまくって、蕎麦屋さんのね、いつもこう出前とか持ってきてくれる人に「感謝します、ありがとうございます」とかって「え？」みたいな。 あと電話で注文する時も、一番最初に「注文お願いしますとかね、いつもありがとうございますって言うんじゃなくて、もう一番最初から挨拶にしちゃってるか、感謝してますから言っちゃうの。電話した時に。普通だってもしもしじゃん。だからもしもし言う前に俺言っちゃうからね。だから、なんか相手がね、なんとか蕎麦屋のなんとかですって出た瞬間に、感謝しますって、なんとかですけど注文お願いしていいですかとかって言うと、大体、まあ今はもう慣れたけど、最初の頃はなんかね、1秒ぐらい間が空く。そう。あるでしょ？そう。いや、そんなことない。実は今も言ったように、相手がその1秒っていうか、要は空白の時間ができた瞬間に、相手の心を耕していい種が植わっちゃってる時間なの。そう、だからそれはすごくいいことなのよ。だからこれは相手が「え？」っていう表情っていうか、1秒ぐらい間があった時は「しめしめ」って思った方がいいと思うよ。相手にもいい種が植えられそう。「しめしめ」って思えばいいんです。ああ、いいと思う。ああ、そうだね、多くなるね。まあ、それはいいことだよね。そう、聞いたことないからね。まあ一瞬戸惑いみたいな表情にはなると思う。うん、素晴らしい。そうだね。そうだね。自分にも相手にもいいって分かるのとね、今も言ったように、一言でも相手に伝えることができたら天国に行けるっていうのと。うん、嬉しいよね。そう。そうだね。やっぱ意識するようになったからじゃない？変わってきてるんですよ。まあ、いいよね。やっぱ成長してるんだと思うよ。あります。そうだね。で、まあみんなね、最初言うときは言い慣れてないからね、ちょっと戸惑いもあるし、相手も聞いたことないから戸惑うと思うけど、ただ、怒る人はまずいないから、絶対だって、感謝しますって言って、何言ってたとかって ないか、それはないから。でも、いい言霊なんだから、やっぱどんどん自分にもね、相手にもいいんだって覚えておいてほしいのよ。そう。だから、なんていうかな、やっぱり、感謝ってね、なんか、そう、普段からこう言葉に出して言ってるとさ、やっぱりさっきも言ったけど、感謝できるものが自分の中でいっぱいこう見つけることってできると思うんで、そういえばこれも当たり前だと思ってたけど、感謝だなとか、今だったらだって本当に、まあ、こうね、日本中暑い夏だけどさ、普通にクーラーね、ね、の中で涼しいところにいられるっていうだけでもすごい感謝だし、普通にみんなだってなんか、
お湯のところひねったらお湯だって出てくるじゃん。あれだって普通に考えたらすごいことだよね。だからそういうことでも、例えばご飯だってね、あ、まあ当たり前とかと思うんじゃなくて、今日のご飯が食べられたことにも感謝とかさ、ね、そう、そういうふうに何にでも感謝って多分できると思うんで、またそれを人に聞いて感謝だなじゃなくて、自分で感謝してますって言っていろんなことを見つけることができるのよ。またそれが宝探しみたいで楽しいじゃん。そうだから、どんどんやっぱり、伝えた方が、伝えたっていうかね、相手にも言った方がいいし、自分でも感謝の種を見つけることができるから、どんどん言った方がいいよって話かな。ね、また言おう。で、もうね、慣れてくると相手がどういう反応でも関係なくなってくるから。関係なくなる。そう、言う方がいいです。そうなんだよ。で、まあ、何回も言うけど、挨拶にしちゃえばいいんだよ。挨拶、みんなだって挨拶って、例えばね、人と会ったらおはようございますとかさ、こんにちはとかこんばんはとかさ、言うじゃん、挨拶で。で、要は感謝してますと、その挨拶の中の一言に加えちゃえばいいのよ。そうだから、みんな最初恥ずかしいから、おはようございます感謝してますは、その後おはようございます感謝してますゴニョゴニョってそうだよね。でも一番最初に挨拶にしちゃえばいいの。おはようございます、全く同じみたいな感じにして、例えばさ、まあそうだ、これはなんかみんなのね、聞いたことあるかもしれないけど、よくなんか芸能の仕事してる人とかって、朝だろうと昼だろうと夜だろうとおはようございますが普通の挨拶になってるじゃん。であれは多分あの人たちはもうあれが普通だから、おはようございますって言ってるんだよね。みんなも感謝してますとずっと言い慣れてきちゃうと、朝だろうと夜だろうと昼だろうと誰と会おうと、もう感謝してますが普通の挨拶言葉になっちゃうから、まずこれは最初の一歩は勇気がいると思うよ。だって言い慣れたことない挨拶なんだもん。それも感謝してますは、なんと本当に、まあ、なんていうかな、やっぱり自分の中でその感謝をね、見つける宝探しみたいのもできるし、やっぱり言っててね、いい言霊っていうのはいいよ。気持ちがいいっていうか、うん。そう、まあ、だからみんな言い慣れてないから最初恥ずかしいと思う。なんか、感謝します、うまく言えるかなとか、どのタイミングで言おうかな。でもその、実はどのタイミングがって考えちゃうから言えないの。実は挨拶にしちゃえばいいの。挨拶。だから、一番最初に発して、人と会った時は、おはようございます。まあまあ、そのね、いろんな人いるからあれかもしれないけど、でも、その感謝してますっていう言葉を、要は人と会った時の挨拶にしちゃえばいいの。そう、そしたら、多分なんとかみんなは感謝してますが、すごくよどみなく言えるようになる。多分みんな恥ずかしい人は、最初には、おはようございます。感謝します。おはようございます。感謝します。えって、だから、なんて今なんて言ったのかなってかと逆になっちゃうから、もっと大きい声で朝ね、もう顔見たら、感謝しますって、そう。で、その後に、こんにちはとか、感謝します、おはようございますとかっていう感じ。もうだから電話なんかした時には普通もしもしだけど、なんかなんて知らない人でも感謝しますって言うとさ、向こうもね、まあ普通に聞いてくれるっていうか、何の違和感もないよ。そう。だから、まず皆さんは、感謝しますを挨拶にするっていうことです。うん。口癖になっちゃう。でも本当に、おはようございますとか、こんにちはとかっていうのがさ、みんなは当たり前のように習慣になってれば、やっぱり人と会った時は普通言うじゃないですか、それ習慣になって。これは感謝しますが、挨拶の一言に加えちゃえば、もう本当にみんなはね、もう運なんかもう爆上がりですよ。本当に。そう、みんなにとって得だからやってごらんって話。してる人とかいますよね。うんうん。うん、そうすると、ああ、ありがとうございます、帰ってくるのね。うん、やっぱり知らない人で郵便局の方配達で、ご苦労様ね。うん、いいよ、いい心がけ。うん、気をつけて、暑いから気をつけてねって言うと、ありがとうございますってこう帰ってくるんですよ。だから、やっぱり知らない人でも声かけるってことは、やっぱり誰かが一人さんか。うん、もちろん。うん、うん、ひとりさんなんか本当にね、ああいう警備員の人とかもすごい優しいからね。そう、トイレ掃除してる人とか声かける、うん、そうそうそう、ありがとうってね、いつも病院なんかで掃除する方がいますよね。うん、あ、ご苦労様ですってなんか自然にこう出るんですよ。うん、ありがとうとかって、 あっちからもご苦労様ですってこう帰ってきたりと、あ、それだとやっぱ気持ちがいいんだよな。そりゃそうだよ、やっぱ言われたら嬉しいさ。よく俺なんかも高速道路使うからね、サービスエリアでさ、おトイレ掃除とかしてくれてる人とかいるじゃん。で、ああいう人なんか、まあ、忙しい時はね、そんなゆっくり話してる時はないって言うからさ、もうおしっこだけしてくれちゃうよ、あるけど、でも、ほんとにちょっとね、余裕がある時はさ、いつもありがとうございますとかね、いつも綺麗にしてもらってね、感謝しますとかって言うと、すごい相手も感じがよく対応してくれるしさ、うん、うん。で、また言われてもさ、嬉しいと思うよ。多分、
普通ほとんどの人がああいう人が掃除してても何とも言わないかさ、多分なんつ普通にね、トイレだけ使ってさ、何にも言わないでこうなんつ行っちゃう感じなんじゃないかな。でもああいう人たちのおかげでトイレとかも綺麗だしさ、やっぱね、いつもありがとうございますとかね、おトイレ綺麗ですよねとかって言うとさ、なんかやっぱああいう人たちもすごくやっててよかったなっていう気持ちになるんじゃないかな、そういうちょっとしたことで。ニコニコしてくれりゃそうだよ。そうだよ。そうだから、みっちゃん先生とひとりさんなんかね、よく行く高速道路のサービスエリアのね、清掃のね、人たちとすごい仲いいよ。あ、今日はどこ行くのとか、仲いいそう、そんな感じだからさ。でもそうやってね、みんなとさ、楽しく会話できるっていうのはやっぱ幸せだよね。そう。だから人間関係でもそういうことじゃないんかな。相手がどうのこうのじゃなくて、まず自分からさ、いい言霊をね、かけてあげるってのは大切じゃない。なんか昨日もちょっとね、夕方の6時台で話してた人いたけど、旦那さんに感謝しますって言ってみたんだって。そしたら、まあ、今まではもちろんそんなこと言ったことないしさ、旦那さんに感謝しますなんて今まで恥ずかしくて言えなかったんだと思うけど、思い切って言ってみたんだって。そしたら、なんかお小遣いくれたんだって。臨時収入もあるかもしれません。 やっぱりいい言霊っていうのはみんなにとって得なことも起きると思うよ。だから人間関係でもね、相手がとかっていうのって、もしかすると自分もね、同じような態度取ってるんかもしれないんだよね。よく人間関係って鏡って言うじゃん。そうだから、やっぱりね、さっきも今日も講演会の中でも、わがん愛護でさ、で、要はわがんっていうのは笑顔で、まあ、愛護っていうのは簡単に言えばいい言葉を言えばいいんだから、そんな難しいことあれこれ言うんじゃなくて、出す言葉は感謝してますを中心にして言えばいいんじゃね。笑顔で感謝してます。まあ、今言ったらだんだん良くなる、未来は明るいでもいいから、とにかく愛護っていうのはいい言葉を言おうっていうふうに思ってればいいのよ。そう、だから、わがん、笑顔でね、いい言葉を言って、これで人生がダメになると思えない。で、これで人間関係がダメになることも絶対ないから、人になんかね、嫌われるってことも絶対ない。そう、だから、やっぱりいろんな問題があるんだとしたら、多分自分が人に対して、笑顔でも多分接してないし、愛語でも出してないんじゃないかなって思う。だから、要は、わが愛語の逆のパターン考えてみれば、絶対人間関係も崩れちゃうし、相手だって多分いい態度では接してくれないと思うよ。そう。だから、それをね、覚えておけば、自分の運命もね、全く変わったものになっちゃうんじゃないのかなって、俺たち思ってるからね。せっかく生きてるんだから、人生も得なことが多い方がいいじゃん。人間関係だってなんだってね、いいことがあった方が絶対いいと思うよ。っていう、そうだよね。そう、またそういうことやってると、不思議と関わってくる人たちも変わってきちゃったりするのよ。そう、だから変な話だけど、よくみんな次元上昇って言うじゃん。次元上昇ってどういうことですかっていうと、簡単に言うと、悪口とか人の批判とか非難とか会社の悪口とか言って、それで盛り上がってる時は、その次元の人たちと同じレベルなんだよ。そう、だから、で、じゃあ自分は言わないってなったじゃん。そしたら、言わないってなってきたら、要はそこの次元から上に上がるのよ、簡単に言うと。だって言わないんだもん、自分は。で、また言わなくなると、その人たち話なんか合うわけないんだよ。合わないじゃん。でも、まだ合わしちゃってんだとしたら、自分は下がってるからね。下がってます。だから、下がっちゃダメだよ。要は、相手が言ってたって、自分はね、関係なく、人は、まあ、人が言うものを止めらんないから。でも、自分は言わないと思って、笑顔でね、なんかそういうふうに、我が背後でさ、自分はもう悪口も言わないとかね、人の批判もしないって思ってたら、その人たちは話も合わないし、また、なんて変な話だけど、会社で私に悪口って、私は言いたくないんだけど言ってくるんですとか、聞かなきゃいけないような話になっちゃうんですっていう時は、多分自分も下がってるし、相手も多分話に乗ってくれるから言うんだからね。そう。だから、こっちが、なんと全く、だってみんなもそうだと思うけど、馬の耳に念仏みたいにさ、相手が悪口言ってきても、なんかね、ああ、そうなんだ、みたいな感じで、この人に話を無駄だなって思うと思うんだよね。そう、だから、会社で言ってこようが何しようが、もう全然関係ない。そんなこと言ったらね、なんか同僚が、なんかいなくなっちゃうとか、同僚から変な目に見られるんじゃないかと思うかもしんないけど、そんなこと全然ないよ、別に。要は話す相手がね、同じ話で乗ってくるからなの。だから要は、なんか愚痴泣き言も、私なんか言いたくないのに相手がずっと言ってくるんですって、自分が同じ波動に下がってるから、ね、絶対に。そう。っていうのも覚えておいてほしいのね。それでも言わないとか、そういうふうに心に決めちゃうと、相手がだって、要は話ってやっぱりね、お互いにノリがいいから言ってくるんだから、絶対に。あと、おとなしく聞くっていうのもダメだよ。この人は聞いてくれるんだって思われちゃうから。
聞きます。俺なんかもしそういう話が聞けたら、あ、そうなんだ、バイバイとかって感じ。そう、バイバイでいいと思う。で、別にそんな人と付き合ってもしょうがないんで、愚痴泣き子という人で。友達じゃないからね、そういう人。何も得にならないよ。自分だって気分害するだけじゃん、人の悪口なんか聞いたって。そうっていうのもね、あの、覚えておいて。だから、まあ、ただね、俺たちはほとんど悪口とか聞く機会ないけど、まあ、みんなはね、やっぱり普通の会社とかさ、世間っていうのは悪口言ったりする人たちが周りにいっぱいいたりするんだと思うんだよね。じゃあ達也さんたちはそういうもし話ね、あの、聞かなかった場合は、なんか聞かなかった、たまに聞いちゃった時ってあると思うんだけど、そういう時どうなりますかって言うと、別に俺たちはたまにね、すごい珍しいこと聞いたって嬉しくなっちゃう。なんか土の子を見つけたみたいな。まあそんな感じかな。まあね、取り留めなくなっちゃうけどさ。まあ一応そんな感じでね、今日お時間になりましたね。この辺でお開きしたいと思います。ありがとうございました。ね、ありがとうね。ズームも長くなっちゃったけど。